この時、平らな方を下になるようにしましょう。鍋に水 80ml を入れます。次に粉寒天 1.6g を入れます。そして砂糖は大さじ2杯鍋に入れます。軽く混ぜたら鍋を火にかけます。火は中火くらいで沸騰するまで混ぜていきます。そしてしばらくしたら火を止めます。ここに牛乳、これは人肌に温めたものを 120ml 入れます。さあここでクイズです。 120ml は何デシリットル何ミリリットルでしょうか。2年生の算数の問題です。20ml です。合ってたかな。しばらく混ぜます。牛乳の液をカップの中に入れます。桃の上にかかるようにするとより目玉焼きっぽくなります。他のカップも同じように入れていきます。すべて入れ終わったら冷蔵庫に入れて固まるまで冷やします。できました。おかしな目玉焼きの完成です。